悲しみの向こう、片柳宏。4月16日。受け入れる。自分の力でどうにもならないことを、それでもどうにかしようと画策し、やはりどうにもならないと分かって落ち込む。そんなことをつい繰り返す私たち。どうにもならないことは、どうにもならなくて当たり前と思って受け入れることができますように。